ーの、オタクに恋は難しい年末スペシャル2020。なんで今年だけ西暦を？いや、なんとなく。はい、今年もお世話になりました、百瀬なるみです。今年もいろいろありました、二藤博隆です。実写映画をはじめとしてシリーズ累計1000万部、 OAD2 巻の発売告知もありました。丸井のおたこいショップやスタヤのカードのコラボとかもあったよね。少しでも多くの人におたこいを好きになってもらえる機会があった1年でした。今年もおたこいの応援ありがとうございます。というわけでですね、何でしょう。もう毎度おなじみな流れになってまいりました。この年末スペシャルもなんだかんだでもう6回目ですな、ひろたかどん。そうだね、なるみどん。じゃ、今回も皆さんお待ちかねの茶番パートから始めてみますか。いやいや、茶番を待ってるのは一部のファンだけだから。今年の年末スペシャルもちゃんと身のある情報公開がいろいろあるでしょ。だから今年は尺の都合上巻きの進行でってスタッフさんから言われてたじゃん。ならば仕方ない。不服かおい。じゃあどれから行こうか。まずはコミックスの新刊情報から行ってみますか。オッケー。じゃあ全集中で行くよ。まずは判断が遅い。せーの、オタクに恋は難しい10巻。通常版、特装版、2021年2月26日に発売予定。藤田先生の書き下ろし、今回も大盛りでお届けします。そしてそして、特装版は OAD 付きで発売します。内容は前回のカバハナコンビから今回はナオコンコンビ。サブタイトルは友達の距離ですよ、ひろたかどん。それは何キャラよ。そして俺にとってはただの弟の話なんだけどね。違う、エンジェルの話だ。なるほど、つまり兄ちゃんである俺もまた天使ということ。ガチトーンやめて。では皆様ぜひチェックをよろしくお願いします。よし、やればできる子。お母さん嬉しい。だから産んでもらってねつの。そしてここからが完全新情報です。 OAD 友達の距離にはオリジナルのエンディングテーマソングがございまして、私百瀬なるみと二藤博隆がデュエットソング歌うことになりました。タイトルはラブオアリスペクト。実は私たち初のキャラソンということになりまして、嬉しいような恥ずかしいような。俺よりもなぜか川倉さんがはしゃいでたな。わかる、私もキャラソン CD で育ったオタクだから感慨深い。そしてこのラブオアリスペクトはボイスギフトという CD に収録されて10巻と同日の2月26日に発売となります。俺たちのボイスドラマも収録されてるんですよね。うんうん、オタコイの魅力が詰まった1枚となります。さらになんとジャケットは藤田先生の書き下ろしが目印ですので、こちらもぜひチェックお願いいたします。謎、これも追加で読み上げてください。せっかくの年末スペシャルということなので恒例のドッキリネタです。出た出た、いつものノリのやつだ。ひろたかさん、なんで気力ゲージマックスなんですか。そりゃもっち仕事なんで。つうかさ、去年の年末 PV スペシャルの時にやったカバハナの声真似もそうなんだけど、ひろたか先生、地味にこういう無茶ぶり体当たり企画好きだよね。そうかな。いや絶対楽しそうだろ、その目は。わかる。はあ、まあひろたかが楽しそうならいいや。じゃやりますか。うん、ではミュージックスタート。とにかく君が大切で、それは大切で、誰よりも分かっていたいな、君様やはで、異性も
低い演出じゃないか、一人者。これはさすがに拾ったかも。初見ですね。もう一回、もう一回、もう一回。クソ、ダメだわ、画面動かねえ。気になる続きはオタコイ10巻特装版をチェックということで。君自身の目で確かめてくれ。よろしくお願いします。で、最後にお知らせです。あのお菓子で有名な会社さん、株式会社明治さんとコラボしているお宅にリモートワークは難しいをご存知ですか？おうち時間をハッピー&スイートにをテーマに、チョコレートの楽しさを伝えるチョコレート大作戦試作の一つとして、リモートワークをテーマにしたタイアップ企画です。景品やキャンペーンがいろいろあるな。こういうのは適材適所ってことで、なるみ丼にパス。任せろ。では説明しますね。アポロマイスタイルとガルボ系のお菓子を買うと、応募コースに分かれたプレゼントキャンペーンに応募できます。結構いろいろあるので画面にドン。なるほど。何にせよアポロマイスタイルが絡むってことね。アポロマイスタイルとガルボか。ガルボ系のお菓子買えばいいのね。これはどういうこと？応募が2個とか5個とか。ああ、それね。つまりアポロマイスタイルが絡んでいれば、対象の商品2個か5個どっちでも応募ができるって話。例えば5個応募コースだったら、アポロマイスタイル4個とガルボ系どれでも1個でもいいし、逆に例えばガルボつぶねりいちごポケットパック4個と、なぜ例えばアポロマイスタイル1個でもいいってこと。そして2個コースだったら言うまでもなく、アポロマイスタイルとガルボ系1個ずつでいいって話。ものすごい分かりやすい説明オツ。苦しゅうない。もっと褒めたたえても良いのだぞ。こういう懇切丁寧な説明スキルで多くの女子を沼に落としてきたのかと思うと、すごいを通り越して恐ろしさすらある。もしかしてナレーション変わってほしいのかな。よろしくお願いします先生。じゃあ続けるね。特設ホームページに行くと、リモート会議や飲み会などで使える藤田先生書き下ろしバーチャル背景を無料配布しておりますので、 TPO をわきまえて使ってくださいね。そうだ、ひろたかってチョコレートとかって普段食べるの？割とゲームの最中食べることあるね。集中力は大事だからね。なるみは？原稿を書いてるときは食べてるかな。戦いだからね。在宅仕事の合間に？そうね、効率が全然違う。その合間って勤務時間中じゃないの？はい、説明に戻ります。よろしくお願いします先生。実施期間は2020年11月10日火曜日より2021年1月31日日曜日まで、全国のコンビニエンスストアやスーパーマーケットなど、対象商品をご購入された際のすべてのレシートでご応募いただけます。というわけで、そろそろお時間かな。言うて来年また遠くないうちに出てくるかもしれませんが。だね、そんな気がする。ではその時まで、というより良いお年を迎えてください。うん、良いお年をお迎えください。では今年最後のあれいきますよ。ディスプレイの前の皆さんもチューニングお願いします。じゃあ行きますよ。せーの、一人者。